手当てさせて。軍曹、命令をくれませんか。軍曹、俺たちはどうします。手当てして手当てしてやるぞ。軍曹、何か指示は。目標アップルを喪失中。手当てしてやる必要はあるか。目標アップルを喪失中。それで命令は。暗号兵、その傷に手当てはいいか。
の救急セットだ。やるぞ。受け取れ、電球セットだ。ほら、電球セットだ。
を守るんだ。目標アップルを喪失。再びフランスの危機を救った。しかし、忌まわしき帝国の侵略者どもは最後の攻撃を目論んでいる。さあ、交戦に備えよ。守り通すんだ。守るぞ。
だ。目標を守るぞ。守り通すんだ。確認した。グレネードを投げる。ゼロ。
敵の機関銃を見つけた。軍曹、俺たちに命令は。軍曹、何か俺たちに命令は。軍曹、命令を頼みます。軍曹、命令を頼みます。強襲兵を発見。グレネードを使う。注意しろ。次はどうします？
げる。出ろ。目標を落とされるな。守れ。敵の兵士だ。そこだぞ。
側、残り50名。守り通すんだ。攻撃側残り20名。奴らの兵士だ。フランスの偉大なる勝利だ。諸君の勇敢なる精神は大フランスの理念の賜物である。自由、平等、友愛を称えよ。防洋祭の防衛で注目されるべきはフランス軍守備隊の英雄的奮戦です。彼らは少数ながら毒ガスや炎、銃弾の嵐に耐え抜き、肉体の限界を迎え降伏を余儀なくされたのです。もしドイツ軍が要塞を確保し続けたなら、ヴェルダンの攻略はなされ、西部戦線は完全に突破されていたかもしれません。しかしそれも戦略的に見て、この戦いにおける両軍の膨大な犠牲者の数に見合うものではなかったでしょう。